浸水してる。そこ浸水してる。気をつけていくよ、はっちゃん。これで今だ。いけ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 。すげえ。じゃあ波すごいわ。やべえ、波やばくね。落ちるよ。あ、2回目だし。ああ、びっくりした。止まらないで。止まらないで。止まんないでくれる。止まんないでくれる。止まらないでくれますか。マジ？やべえ。おじいさんがいる。おじいさんがおねりしたの？違った？すっげえ顔になってるよ。
じゃないの？あ、違うか。キイチしの像。お酒だ。そうなの。あっちに神社ある。やべ、落ちる。おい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 、無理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 。片手片手。ママ行っちゃった。顔見せて。恥ずかしかった。はあ、親と子供は絶対映ってないし。えらい。風を通ってくる。あれ、お辞儀じゃなかったっけ？怖いの？怖い。やめとこうじゃ。やだ、行きたい。行きたいの？真ん中通る。行っちゃダメなの？
最後だよ。最後だぞ。もう弁慶の走らないではっちゃん。転ぶよ。気をつけてね。あれじゃない？あそこに書いてんじゃない？あそこに書いてる。ほら。マジか。判別つかない。足跡判別つかない。冬の海すぎて判別つかない。見て、あそこどこ？足跡どこ？足跡どこですか？ねえ、ダメでしたね。残念。残念。足跡がわからない。わからない。本当はこれだ。はい、埋もれてるね。よし。綺麗な風景でございますこと。今日は動画を見てくれてありがとうございます。次の動画も見てね。チャンネル登録よろしくね。